リナのシングポートレート。これはリナのアーティストの部分、そしてパーソナルの部分を掘り下げていく番組です。第7回目は私のデュプリシティという曲についてをお話しします。この曲は作詞を桐島愛理さん、作編曲を CG ミックスさんにしていただいた楽曲です。この曲はデビュー曲2曲のうちの1曲でして、曲が少ない最初の頃はライブで欠かさず歌っていて、おそらく今までで一番歌ってきた曲なんじゃないかなと思います。そしてやはり記念すべき IVE 15周年ライブでも歌唱した楽曲なので、とても思い出深いです。デュプリシティの音源も久々に聞いたのですが、唐突に高瀬さんから15周年出てもらうよと伝えられて、必死に練習したのがつい昨日のことのようで、あの頃の不安や孤独が蘇るようでした。はい。あと思ったのが、今より低い声で歌っているなぁと感じましたね。やっぱり初期の曲を聴くと、今ならもっとこんな風に歌うなとか、ここもっと伸ばすなとか、裏声の方がいいかなとか、自分にしかわからない差かもしれないんですが、そういうことを思ったりするので、表現の幅みたいなのが最初より少しは広がっているんじゃないかなと感じますね。ではここでこの曲の一番のお気に入りフレーズを歌います。聴いてください。いつも袖に押し込めてるお守り、大切に守ってる未来、探り合いの嘘と隠し持っている真実。はい、ここは2番のサビなんですが、誰もが持ち合わせている二面性のようなものを歌っているところがとても共感できて、一番好きなフレーズになっています。それではお時間が来てしまいました。第8回目もよろしくお願いします。リナでした。